還暦おじさんです。今回は、カメラポーチのご紹介をしたいと思います。以前ね、こんなカメラポーチをね、紹介したことがあります。こっちにカメラを入れて、こっちにもカメラを2台入れて、2台入って、でここにね、予備の電源とかね、入って使えますよ、ご紹介させていただきましたけども、これやっぱりね、場所によってはね、使いづらかった。ということで、今回ね、紹介したいのは、今までね、その後ね、これ買ったんですよ、このバッグ。このバッグだと、どうしてもですね、デジカメが、は入るんですけど、デジカメ入れてね、こう2台いつも持ち歩いてるんで、デジカメ2台入れて、はい、で、コミカのマイク入れて、はい、もうこれだけでパンパンになっちゃうんですよ。あと、まあ、この三脚、小さい三脚、この網のところにはね、網のところには、まあ、予備のバッテリーを、まあ、入れて、使ってます。まあ、したと。過去形だね、これ。まあ、まあ、こんな感じでね。入れて使ってました。はい。で、これでちょうどなんですよ。で、これだとね、どうしてもね、私の本で入れたいもの、例えば、フランジのライトとか、このマイク、ダイナミックマイクとか、それとかね、あと長財布、長財布ね、あ、スマホもそうだね、スマホも入れたいね。あと長財布ですね、こちら、この財布も入れたくて、あとこの三脚も入れたかったです。はい、あとね、京成バラ園のパスポートとかね、まあお金をね、若干チラチラっと入れたりね、こういったものをね、ポケットに入れなくちゃいけなかったので、どうしてもこれには入れなかったんですよ。で、今回ね、小島電機に行って、もうちょっと大きなやつに買い替えました、買ってきました、バッグ。これですね。はい、じゃあこれです、このバッグですね。これはですね、まあ、こんな感じで書いてますけど、小型軽量収納上手、旅にもアウトドアにも大活躍、ウエストバッグも付いてるし、大型の肩掛けのね、ですね、大型の肩掛けじゃないや、大型のサイドポケットね、フロントのポケット、フロントのポケット、あとサイドポケット1個2個ね、すごいでしょ。ちょっと大きくなっちゃうんだけど、こっちに、買い替えました。これはですね、どこだ、エツミのバックラー、4960円の商品です。で、実際入れてみると、どうかな、はい、コンデジ、はい、もう一個コンデジ入ります。もうすでにね、乾燥剤入ってますけど、カビ防止剤入ってますけども、あとコミカのマイクね、コミカのマイクは真ん中に入れて、で、小さいね、三脚も入れます。で、あと予備のバッテリーたくさんあるんですけど、予備のバッテリーとかも、これは外側にポロッと入っちゃう、入れちゃう。で、サイドポケットは2つあるんで、なんか100円ミッケ、はい、で、パスポートを入れ、ここに入れてね、長財布、これなんですよ、これが、こ、あれ、あ、はい、落ちた、これ。長財布ね、こう入るでしょ、ぴったり。
でプラスこのオランジョの三脚も入っちゃう。これすごいよねこれね、これ便利。それで今落っことしたこのライトね、もここに入ります。ということでね、この DJI のマイクもここに入る。スマホはねどうしようかな、もう入れようと思ったら入るんだけど、まあいいやこれ。でとりあえず中はこんな感じになります。余裕ですよね、余裕。あ、そう、お金もいっとこう。お金はまあこれつくですね。はい、こんな感じになります。でやっぱこれ1個になるとね、やっぱり非常に使いやすいと思ってちょっとご紹介させていただきました。コンデジ2台、あと外部マイク、小さいのね、お使いの方は、まあ、このぐらいのね、あの大きさの、ポーチを買った方がいいんじゃないかなということで、ね、今回紹介させていただきました。今までのはこれね、はい、やっぱり通販だとね失敗するね、大きさわかんないから、はい、今回は小島で買ったこのウエストポーチ、カメラ専用のポーチですね、のご紹介でした。はい、ということで、今日の動画は終了です。明日は仕事なんでね、もう早く寝なくちゃいけない。それじゃあねー。